ではここからまたやってみたいと思います。そうですね、小説を書いてこの、まあ、来年の目標を書いてるんですが、ガンガン小説を書いてガンガン印刷をして、それを黒猫メール便、黒猫メール便だと A4 の茶封筒が、1センチまでの厚さだったら80円で送れるので、いろいろ小説を送りたいなと思ったんですが、なかなかうまくいきませんでした。そうですね、なかなかやっぱり書くというのが難しいなと思いました。プリンター、結局スバル文学賞も結局小説は送れないで終わってしまいましたし、まだまだだなと思いました。そうですね、新潮エンターテインメント大賞も遅れませんでしたし、4月30日締め切りの、日本ファンタジーノベル大賞にも結局原稿は遅れませんでした。今年に入って遅れたのはダヴィンチ文学賞、第5回ダヴィンチ文学賞ぐらいでした。そうですね、ノート23360バージョンですね、セキュリティソフトというのはどうなんだろう。まあインターネットにつないでるパソコンだったらほとんどの人が入れてるソフトだと思うので、結構数が売れるからこういうキャッシュバックがやってんのかなと思いました。で、まあもう2010年の2月28日までというので、これはもう終わってしまったみたいなんですけども、レッツノートについてですね、レッツノートは高すぎんですね。この時点でメインメモリは2ギガですと、とても使えないかなと思っています。ただ、文章だけを打つんだったら2ギガでも大丈夫なんです。今使っている、自分が使っているノートパソコンは、セレロン、CPU がセレロン 1.4GHz で、メインメモリが増設して 512MB です。もともとは 256MB だったやつなんですけども、それでも、文字を打つだけだったら特に問題はないですね。一応書いてありますね。これですね、パティ、これは面白かったんですが、弁護士なんですけども、女性弁護士が主人公だったんですね。最初はなんか20代ぐらいの女性がレインコートを着て、顔が血だらけになって街を走っているところから、なんでそうなったのかというストーリーを追っていくやつなんですが、面白かったです。ただパティという人の顔が仮面みたいな顔だなと思いました。まあ仮面というか、そんだけ整っているということなんでしょうが、そうですね、セオドア・バックウェルだったと思うんですけども、役者さんが出ていました。で、役者さんと声優さんも同じ人だったんです。で、声優さんはサザエさんのアナゴさんと同じ声優なので、非常に面白かったです。このプリズンブレイクで一番声優で気になったというのは、このサザエさんのアナゴさんの声の人でした。独特のイントネーションっていうんでしょうか、真似するのがなかなか難しいんですけども、真似するとしたら、真似するのも難しいですね。語尾を変な感じで上げるんですけども、というかプリズンブレイクでセオドア・バックへの声はやっぱりこの人が一番合ってるだなと思いました。で、ホステージだとそんなにあんまり、バックへの役者さんと声優さんも同じ人が出てたんですけども、あんまり活躍するところはなかったですね。そうですね、亀井静香ですね、本当に偉そうですね。まあ、ブログに寄せられた意見には全て目を通すと書いてあったんですが、この意味がわからないです。目を通しても頭に入っていなければ意味ないし、
目を通したっていうのはどういう意味なんでしょう。よくわかんないですね。とても個人的な感想なんですが、とても何千件と寄せられるものを目を、まあ、目は通してるんでしょうが、頭には入ってないような感じがするんで、それだったら結局意味ないと思うんですが、そうですね。やっぱり何か選ぶには理由があるかもしれないんですけども、で、街で何々さんを応援しなければ村八分みたいなことがあるようなこともわかるんですが、ただ投票所に行くと一人全く自分が投票するときに周りから見えないので、そういう締め付けをしてもあまり意味ないなとは思うんですが、投票所でも、何でしょう、新聞社とかテレビ局の出口調査というのがあって、望遠鏡を持って誰が何々を書いたということを調べるということがなんかテレビでやっていたので、そうやってみると投票所に、まあ、投票所でついたてがあるんですが、結局誰が何に投票したのかというのは分かってしまうようになったのかなっているのかなと思いました。そうですね。でまたこれは12月は結構ありますね。じゃあここは一回切りたいと思います。